ジンくんが効果音になったマインクラフト。ということで何がおかしいのかな。この猫おかしくね。なんか声がジンくんなんだけど、こういう猫もいてもおかしくないか。にゃー。みんな今すぐグッドボタン押して。3、2、1押せた。オッケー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 。一旦ね木とか掘っちゃおうか。木とか掘っちゃって、お、待って、水ある。やっぱ水は気持ちいいな。こんだけ気持ちいいとね、いい感じになるわ。豚さんだ。豚さんこっちにね村人さんいたんだよ。なんだい。村人さんどうしたんだい。今日もいい天気ですね。うるせえハゲ。待って待って待って。溶岩溶岩だ溶岩。やったー。この溶岩で入ったら気持ちいいのかな。気持ちいい。